私の家を譲りますよ。え？ずっと家を空けてるわけにもいかないし、あなたが住んでくれれば私の肩の荷が下りる。そして何より君の方が私よりあの家にふさわしい。家があるのに、あの社はあんたにとってそんなに簡単に捨てられるものなの？大事な家じゃない！私。私を助けろ！なこと。一つ聞いておきたいことがあるのだが、お前俺に消そうしてないだろう。そうだって言ったら、私が巴のこと好きって言ったらどうするのよ。ありがとう。One more spoon of cough syrup.